ホンダ CBX550F エンジンの使用確認動画です。こちらの車両、エンジンセル1にて始動、ひどいオイル漏れなどもなく、イオンなども少ないかと思われます。原車確認可能ですので、一度実車の方を確認しにご来店ください。以上、エンジンの始動確認動画でした。